を抜け出すか、武藤。武藤中央、ドーグラス中入れて、ドーグラス倒れば前、山口。ここのアウトサイドのパスも、まあ、絶妙でしたし、まあ、いきなり武藤結果出しましたね。ここもイニエスタがこの位置、初瀬、大崎、初瀬が受ける。そして大迫だ、大迫のクロスボールヘディング最後飛び込んだら武藤です。神戸での初ゴールで神戸が先制。武藤は J6 年ぶりのゴールです。浮かせて縦パス、大迫体を入れます。ジェジエルとマッチアップ、キープからラストパス、神戸先制。大迫を貯めて最後武藤。ヘディングシュート、武藤。もうね、本当にこうクロスもいいですし、打ったシュートも絶妙ですよね。ドーグラス、後ろフェルマーレン、さあ混戦だ、武藤。最高でしたよね。そうですね、相手のディフェンダーを置き去りにするような。これはもう山口折り返して狭いとこ打ったな、決まった。こんな難しいシュートを決めました。山川からのボール、武藤。佐々木、アディショナルタイム5分目安、武藤。えぐってシュート、酒井豪徳、クロス抜けてゴール。これ ゆるきが中に入れ、ヘディングシュートだ。ただ神戸もね、前線からの守備がしっかり効いてますよね。はい、ここで奪いました、武藤です。中に入れて大迫が右足、決まった。シュートが決まった、山口ホタル。動き出して中、ホイディング、武藤しのり。完全にフリーの感触、セットプレーから今シーズン初ゴール、大迫と抱き合います。
山口蛍、伊佐尾、武藤が来る、前を向いた、浅田とのマッチアップ、切り返して左足まだ行かない、ここでパスだ、大迫だ。失わない大迫、すごいですね、飛び出している斉藤美月、中2枚、酒井豪徳も入ってきます、クロスが来て武藤のヘッド、空を制しました武藤義典。さあパトリック、パトリックマイナス、山口蛍ラストパス、後ろから折り返し、武藤だ、崩しに崩したヴィッセル神戸、追い越した酒井豪徳、冷静にラストパス、仕上げは武藤でした。まあ流れるような攻撃っていうのはまさにこういうゴールのこと言うんでしょうね。